すげえな、茎。うわ。今日は男爵芋の畑に補助してます。左には北明かりがあって、右にちょっと見えないと思うんですけど、向こう白い花のやつ、あれオホーツクチップっていう品種です。今年はなんだかジャガイモの花が綺麗に咲いたなって思ってるんですけど、他のね人の畑も結構綺麗に咲いてるなって思ってるんだけど、男爵芋です。これね、花まだ咲くの、もうちょっと咲くかな。でもこれでもう満開かもしれませんね。綺麗に咲いてる気がするんですけど、歩けるぐらい隙間が空いてるんで、このくらいで収まってくれればいいんだけど、これで雨もらったらね、また伸びるのかな。倒れてほしくないな。かなりいい生育だと思うんですけど、こんな ここは前回紹介した男爵芋の畑です。ここも花満開です。これ花が見えすぎるとなんか窒素が足りないとか、花が隠れてると窒素が多いとかいうことが言われると思うんですけど、このくらいは見えすぎなのかな、どうなんだろう。そういうのすごい詳しい人いますよね。どうなのかな、ちょうどいいのかな。ちょっと端っこだけど抜いてみようと思います。去年みたいにね、でっかくなりすぎてたら困るんで。端っこだからいっぱいなってる。まだある。結構玉揃いはいいかもしれないですね。これは北明かりです。北明かりはちょっと茎ができやすいのかな。これ暴れてる感じが少しします。これも抜いてみようと思います。よいしょ、よいしょ。すごいね、根っこが。うん、まだあるかな。去年みたいに玉数が少なさすぎるってことはないと思うな。あ、これ大きいね。これがオホーツクチップです。オホーツクチップね、ポテトチップス用ですね。揚げ色が白くて、なんかいいポテチができるらしいです。これ茎はね、すごい生育旺盛なんで、大体こんなもんですね。花は白、掘るの嫌いだけど、チップならまあ掘っててもいいかなって思うぐらい楽です。この芋は、これは絶対大きくなりすぎるのってことはないと思うんだけど、すげえな茎。端っこだから余計だけど、もういるぞ、おりゃ。めっちゃバリバリ。よいしょ。うわ、なんかすげえいっぱいなってんだけど、大丈夫か。よいしょ、まだあんの。やっぱり朝鳴りしてるね。干ばつ気味だから、干ばつ気味だから朝鳴り。そんなことない。めっちゃ端っこだからだけど、玉がいっぱい鳴ってますね。2、4、6、8と2、4、6、8と22、3個鳴ってます。あ、
まだついてたね。25個ぐらいになってますね。